はい、紹介してください。奈良島です。以上です。よろしいでしょうか。赤ちょうちんが似合う場所だ。何？俺が赤ちょうちんが似合う。あ、これが日本の七プラザです。よろしくお願いいたします。こちらには住んでいますが、いろいろあるので。緊張感を高めながら進んでみましょう。電線の感じ、トルコのなんか、上から見下ろすのがあるんですよ。あそこみたいな。上から見下ろすの？あそこ。あそこだ。後半に行くと。電線の感じがいい。一人で飲んでたんですか？今日一人で飲んでたんですか？あ、友達ですか？もちろん会社の上司で。飲みすぎかもしれないですけど。確かに。感じですよね。だいぶ片付けしちゃったんですか？もう、まあ、いつも片付けですけど。頑張れよ。やめようと思うんですけど。いや、やめないことですよ。わかります。メンドラの感じで。メンドラになってる。どう見ても。そうなんですよ。今、例えば、どう見てるかな。やっぱこう、フラフラしてるなと思って。
リフルこそでも。いや、あまり福岡の方の喋りになりますけど。大事な点気をつけたのが。自己免疫。気をつけて。